らんようにな。メバルの V とかなんて後ろだって俺一応音出るようにしとくわ。俺スマホサイレント。もうご乗車がまだかな。オレンジになってないとか。さあどうやろう。言語かもしれんな。人の竿で嬉しそうに泣いてる。人の竿当たった途端取り上げて悪のどこや。お、来た来た来た。あ、ね、タブル。何これ。ちょっと待って。ちょっと。あ、一番下ね、一番下。あ、ちょっと待ってな。行こう。ちょっと待って。これ取れる。